これでお前には何もなくなったな。今日から俺の家で両親と同居だ。文句は言わせないからな。そう言って私を義実家に連れて行こうとする夫。それを聞いた私は大爆笑をした。あんたたち知らないの？私の名前はユミ、52歳の専業主婦だ。夫のケンジとは結婚して27年になる。私たちには息子と娘がおり、どちらも大学を卒業してすでに社会人になっている。そのため二人とも家を出ており、現在は夫婦二人で生活をしている状態だ。今までいろいろあったけれど、なんだかんだ言って長年夫婦生活を続けてきた。夫はいわば戦友みたいなもので、これからも老後までずっと一緒にいることになるだろう。そんな風に思っていた時、思いがけないことが起きた。それは私の父が重い病気になってしまったことだ。父は数年前に母を亡くしてから一人で暮らしていた。もともとアクティブな人で、年を取ってからも元気だった。ずっと運動を続けているし、料理も得意で DIY なんかもできちゃうほど器用だ。だから一人で生活をしても何不自由なく生活をしていた。私には兄がいるのだが、兄は仕事の関係で地方に住んでいる。それでも父は元気だからと私も兄も安心していたのだが、まさか急に重い病気になるとは思わなかった。その後、父は通院をしなければならなくなった。だがここで問題が生じる。父は高齢になっていて、すでに免許を返納していた。だから病院に通うのがいつも大変そうだった。とはいえ、私と夫の家から実家は少し離れているし、また病気になった父を一人にしておくのも心配だった。そこで私は夫に相談をすることに。お父さんと同居？やっぱり病気になった以上、何が起きるかわからないし、できる限り一緒にいてあげたいの。それは困るよ。俺にとっては義理の父親なんだぞ。リラックスして家で生活できないよ。そうだよね。それじゃあ私だけでもお父さんの家に住むってことはできないかな。ああ、それじゃあその間の家のことはどうするんだよ。俺の飯は、掃除は、洗濯は誰がやるんだよ。それは私が定期的に帰ってきてまとめてやろうと思ってるけど。私は自分で言いながら自信がなかった。父のことに構いっきりになってしまったら、夫のために家事をするのは難しい。もちろんちゃんとやろうとは思うが、今までのクオリティを維持できるかどうかはわからない。夫は家事が全くできない人だから、夫自身に料理をしてもらうというのは無理な話だ。だいたいお前は俺の稼ぎで生活をしてるんだから、専業主婦としての仕事を全うしろよ。そんなことわかってるわよ。だけどお父さんのことだって心配なの。そういうふうに思うことはダメなの？私は夫から責められて少しイラッときた。夫だって義母が数年前に足を捻挫した時に同居をしたいと言ったことがあった。だが義実家はかなり遠くて、夫の職場から通えないという事実があったので、夫も冷静になって諦めていた。自分のことは棚にあげておいて、私にいろいろと規制するのは違うだろう。夫は痛いところを疲れたのか、それからはおとなしかった。そして何度か話し合い、私は父のところに通うことになった。だがそうやって話がまとまった数日後、夫は突然私の実家で父と3人で暮らすと言ってきたのだ。どうしたの？急に同居するって言い出して。別に、お前の実家からでも仕事には通えるからな。お前がどうしてもって言うから同居を許可したんだよ。なんだか恩着せがましいことを言ってきているが、私は同居まではしなくていいと思っていた。夫の言い分は理解できていたし、私が実家で暮らしながら夫の家を行き来するという形で納得していた。だからいきなり夫がそんなことを言ってきて戸惑った。でも行き来をしなくて済むようになるなら、それはそれでありがたい。私はこれ以上夫の気が変わらないうちに実家に移り住むことにした。私と夫が住んでいたのは賃貸のマンションだったので、解約するだけで引っ越せて楽だった。こうして私の実家にて同居生活が始まった。ユミ、ケンジさん、本当に申し訳ないね。車を運転できなくなった以上、病院の行き来が大変で。お父さんは気にしなくていいのよ。私がしっかりとサポートをするから安心して。父はとても申し訳なさそうにしていた。今まで何もかも一人でやってきていたから、いきなり誰かの支えになるというのが自分で受け入れられなかったのだろう。実際病院に行くこと以外は父は何でも一人でやっていた。風呂掃除も洗濯もするし、料理だってみんなの分を作ろうとするので、私が慌てて手伝うという感じだった。それでも以前よりは一つ一つの行動がゆっくりになっていて、老いや病気による影響を受けているのだなと思った。夫は意外とすぐにこの家での生活に慣れたようで、今までとあまり変わらないような生活態度だった。
父も高齢になり威厳はなくなってきていたし、もともと優しい人だったから夫に対して何か言うことはない。それで夫も気持ちが楽になったのだろう。むしろ今までの賃貸の部屋よりも広くなり、快適に過ごしている様子だった。そうやって同居生活は問題なく過ごしていた。息子や娘も定期的に帰省してくれて、親子3代で和気あいあいとした時間を過ごすことができた。父は孫息子や孫娘の姿を見れてとても嬉しそうだ。子供たちが社会人になってからはなかなか会える機会がなかったから、こうやって顔を合わせる時間が取れるようになってよかったと思う。そうして同居生活は順調にうまくいっていた。だが1年ほどが経った頃、父の容体が悪化した。家で生活することは難しくなり、入院を強いられた。ユミ、何から何まですまないな。こんなにお前に迷惑をかけることになってしまって。私たちは親子なんだよ。今まで大事に育ててもらった恩返しだよ。これくらい家族なら当然なんだから。ありがとう。父はそう言って力なく笑った。あんなに元気で活発だった父がこんなにも弱ってしまうなんて。病気というのは恐ろしいものだ。それから私は毎日父の見舞いに行った。日中にお見舞いに行き、スーパーに寄って帰り、晩ご飯の準備をするというのが私のルーティンになっていた。だが父が入院してから夫の態度がひどくなった。なんだよ、また魚かよ。俺は肉が食いたいんだよ。ステーキとか作れよな。いや、あなただってもう50代なんだよ。コレステロールとか気にしてちゃんと魚で栄養を取らないと。そんなの気にしなくていいんだよ。食べたいものを食べる。酒も飲みたいだけ飲む。それが俺のポリシーだ。ほら、酒が切れてんぞ。専業主婦なんだから言われる前にさっさと動けよ。そうやってきつい物言いをしてくる夫。夫は割とこうやって亭主関白っぽい態度をとってくることがある。最近までは父がいるからかそういう発言は減っていた。だが父と一緒に暮らさなくなってからまた昔の態度が戻ってきた。ああ、こんな感じだったよなと私もだんだん思い出してきた。1年ほど忘れていたから、久しぶりにこういう態度を取られて面食らってしまった。だがこういう時は下手にぶつからない方がいい。それは長い結婚生活の中で私は学んでいた。夫が面倒な時にどう対処すればいいかは私の中で最適解をもう見つけていたのだ。しかしそれでもどうにもならないこともあった。それは義両親の存在だ。義両親は最初から私のことを気に入っていなかった。まず結婚の挨拶に行った時のこと。あら、ケンジ、そんなに結婚を焦ってたならお見合いの一つでもセッティングしたのに。こんなどこにでもいそうな顔の女と結婚する必要なんてないのに。私はこの時の義母の発言に耳を疑った。いくら私が美人ではないからといってそんなことを初対面に言ってくるなんてどうかしている。そしてそんな義母の発言を義父は笑って聞いていた。確かにそうだな。ケンジ、お前この人と出会った時酔っ払ってたのか。本当に常識のない失礼な人たちだと思った。この時は夫が義両親を注意してくれたからよかったのだが、その後も義実家に顔を出したりするたびに私はいろいろと嫌味を言われたものだ。子供を産んだのはいいけど、あなたの教育じゃ心配だわ。ちゃんと学歴の高い子に育てるんだぞ。適当な高校や大学に入れたら承知しないからな。義両親は孫たちには笑顔で話しかけるし優しかったが、私に対しては般若のような顔をしながらいつも話しかけていた。まるで嫁には人権がないと言わんばかりだ。おそらくだが義両親は私でストレスを解消していたのだと思う。まあそれにしても許されることではないが、最初は私もいちいちショックを受けて傷ついていたが、子供が生まれてからは母親として強くならねばという思いがあったので、義両親にどんな嫌味を言われてもそこまでダメージを受けずに済んでいた。だがここ最近、義両親がやたらと家にやってくるようになった。ケンジ、来たわよ。ああ、母さん、父さん、いらっしゃい。そう言って義両親を勝手に家に入れる夫。私は慌てて夫を引っ張り小声で問い詰めた。え、ちょっとケンジ、どういうこと？なんでお母さんたちを呼んだの？なんでって、俺は息子なんだから親を家に呼んで何が悪いんだよ。普通は私に一言くらいあってもいいじゃない。ああ、お前は専業主婦で俺の稼ぎで生活してるんだから、俺の言うことに黙って従うべきだろう。だからお前に報告する義理はない。そんな。ちょっとユミさん、さっさとお茶を入れてくれないかしら。本当に言われないと動けない、使えない嫁だな。おい、早く動けよ。義両親と夫は一緒になって私に命令をしてきた。そして3人はソファーに座り談笑をしている。父のお気に入りのソファーに義両親が勝手に座っているだけですごく腹立たしかった。
その後も義両親は毎週のようにやってきて、私は本当にうんざりしていた。それにしても広い敷地ね。金だけを持っている家系なんだな。遺産はどれくらいになるのかしら。なんてやつらだ。縁起でもないことを言いやがって。父は入院して闘病生活を送っているというのに、大事な父の家で我が物顔でくつろいでいる義両親が憎くて仕方がなかった。そして義両親がいる時の夫は義両親と一緒になって私を罵倒してくるので、いつも以上に面倒くさい。このような最悪な時間を毎週過ごさなければいけないのが本当に嫌だった。そんな中、病院からいきなり電話がかかってきた。どうやら父の容体が悪化していて危篤状態らしい。私はすぐに病院に向かい、そして子供たちと兄に連絡を取った。息子も娘も会社に事情を話してすぐにやってきてくれた。兄は奥さんと子供も連れて地方から車を走らせてきてくれた。だが夫は私が連絡をしても来てはくれなかった。その時の電話での夫の発言がありえなさすぎて、私は思わず切れてしまった。危篤状態ってまだ亡くなってないんだろ。だったら俺行く必要ないじゃん。はあ？あんた何言ってるの？妻の父親が亡くなるかもしれないって時に来ないつもりなの？そんなこと言われてもさ、俺別に血がつながってるわけじゃないしさ。今母さんたちと寿司を食べに来てるんだよ。さっき行列を並んで呼ばれたばっかだから出るのはもったいないよ。ふざけないで。人の死と寿司のどっちが大事なのよ。寿司だね。もういいか。ビールがぬるくなるから切るぞ。夫はそう言って電話を切ってしまった。食中毒にでもなってろこのクズが。通話の切れたスマホに向かって私はそうつぶやいた。もういい。夫に期待した私がバカだった。私は病室に戻り、家族と一緒に父を見守った。父は最後の力を振り絞って私たち一人一人にお別れの挨拶をしてくれた。みんな父が息を引き取ったのを確認すると涙を流して悲しんだ。心優しい素敵な父だった。私のことも兄のことも分け隔てなく愛してくれて、私たちがそれぞれ家庭を持っても孫たちに優しくしてくれた。みんな父のことが大好きだった。それから私と兄は二人で葬儀の手配と準備に取り掛かった。子供たちもみんな社会人になっているので、葬儀の準備を手伝ってくれて助かった。そして夫は義両親と一緒に葬儀には来てはいたが、一切手伝ってくれなかった。その態度にはもう怒りを通り越して呆れていた。この葬儀が終わったら私はもう夫と離婚しようと考えている。子供たちも私の意見に賛成してくれていた。おじいちゃんが危篤状態なのに寿司を食べに行っているとかありえないよ。社会人として以前に人として恥ずかしい。あんな人が父親だってこと、私結婚した時とかに婚約者に言いたくないよ。子供たちもさすがに夫に対して呆れていた。その後無事に葬儀が終わり、遺品整理を兄とした。あとは四十九日だけだ。私は夫と顔を合わせるのも嫌だったが、実家で一緒に暮らしているので嫌でも顔を合わせなければならなかった。だがあのムカつく顔を見るたびに、私は一刻も早くこの男と別れなければという思いに駆られた。だから仕事を探して自立できるように準備をした。そして四十九日がやってきた。私は兄一家と子供たちと一緒に父の骨を納骨しに行った。父が入る墓は車で数時間かけて行かないといけない。私が朝準備をしていると夫はソファーでゆったりしていた。え？ちょっと何してるの？もう出る時間だけど。ああ、俺は行かないよ。はあ？何って。私は怒りかけたがやめた。余計なことで労力を使いたくない。そもそも夫の顔を見たら腹が立つから来ない方がいいかもしれないと思った。そう。じゃあ戸締まりよろしくね。私はそのまま泊まってくるから。私は四十九日の後に娘の家に泊まることにした。納骨をして父のことを思った後に家に帰ってあいつの顔を見るのが嫌だったからだ。夫と義両親がいないのでストレスなく平和に過ごすことができた。みんなで納骨をしてから、それから現地でご飯を食べに行った。おいっ子や私の子供たちの近況を聞いたり、父との思い出話をしたりして楽しい時間を過ごせた。それから兄一家と別れて、私は子供たちを車に乗せて帰った。せっかく親子揃ったから晩ご飯でも食べに行こっか。私がそう言うと子供たちは喜び、息子の希望で焼肉に行くことに。3人で美味しいお肉を食べて幸せな時間を過ごした。それから私は娘の部屋に行き泊まらせてもらった。あら、意外と綺麗にしてるのね。意外とってどういうこと？
だってあなた実家に住んでいた頃は漫画とかその辺に転がってたじゃない。それは子供の頃の話でしょ。今はちゃんと掃除もしてるし、家事も抜かりなくやってるから。そう、偉いわね。それよりお母さん、今日は飲み明かそう。お父さんとの生活でストレス溜まりまくってるでしょ。家だから制限なく飲めるよ。娘はそう言って私にビール缶を差し出した。そうね、遠慮なく飲ませてもらうわ。その日は私は娘とずっとお酒を飲みながら夫の愚痴を言っていた。そして離婚してからの生活のこととか、娘の恋愛のこととか、他の話もして、気がつけば深夜になっていた。二人とも眠くなり、寝落ちをするような形で宴会が終了した。あれ、お母さん。ああ、おはよう。朝ごはんできてるわよ。え、すご。卵焼きにほうれん草のおひたしに味噌汁に焼き酒にご飯って豪華すぎるよ。いくら自炊してるって言っても、一人暮らしだとここまで品数多く作れないでしょ。泊まらせてもらったお礼よ。ありがとう、いただきます。私は娘と一緒に朝食を食べ、少しゆったりさせてもらった。今日は日曜日なので娘も仕事は休みだ。お昼ご飯も作って一緒に食べ、カフェに行ってデザートとコーヒーを堪能してから、私は娘と別れて家に帰った。四十九日も終わったし、あとは夫と別れるだけだ。そう思いながら車を走らせた。だが家の前に車を止めた私は絶句してしまった。どういうこと、なんで家がなくなってるのよ。なんと私の実家があった場所が更地になっていたのだ。私が驚いて固まっていると、あいつの声が聞こえてきた。それはもちろん夫だ。よう、やっと来たな。ちょっとこれどういうこと、なんで家が取り壊されてるのよ。これは俺が依頼したんだよ。父さんの知り合いに解体業者がいてな、そのつてで解体をしてもらったんだ。どうしてそんなことをするのよ。この家があったらお前は住み続けるだろう。俺はお前を連れて実家で母さんたちと同居するって約束したんだよ。家を壊してしまえばお前はついてくるしかなくなる。これでお前には何もなくなったな。今日から俺の家で両親と同居だ。文句は言わせないからな。そう言って私を義実家に連れて行こうとする夫。それを聞いた私は大爆笑をした。爆笑する私を見ていぶかしげな顔をする夫。何がおかしいんだよ。あんたたち知らないの、本人の許可なく家を解体したら犯罪なのよ。え、でも父さんはそんなことを。何も。意外とあんたもあんたの親も常識がないのね。っていうか解体を受けた業者もやばいわね。私警察に被害届を出すから。え、なんでだよ、俺たちは夫婦で家族だろ。私の父が危篤状態になった時に血がつながっていないとか言って全然病院に来なかったじゃない。それって家族だと認めてないってことでしょ。それに私はもうあなたのこと許せないの。勝手に家を解体したことや、四十九日に来なかったこと、お母さんたちと一緒になって私を罵倒してきたこと、モラハラについては弁護士を通して慰謝料をもらうわ。もちろん離婚もするからね。はあ、離婚。それじゃあ警察に行ってくるから、さよなら。あとは全部弁護士を通してやり取りしましょう。ちょっと待ってくれよ、家の取り壊しは謝るから警察は勘弁してくれ。知らないわよ、度が過ぎたことをしたあなたが悪いわ。それじゃあね。私はそう言って車に乗り込んだ。夫は顔を青くしたままその場で固まっていた。それから私はすぐに弁護士事務所に行った。もちろん警察にも被害届を出した。夫と義両親は法に触れたので弁護士と相談して示談金を支払うことになった。そして私は夫との離婚が成立、モラハラによる慰謝料も請求し、元夫は多額のお金を支払うことになった。しかも今回のことは全て元夫の職場に報告したので、元夫は信用を失い、仕事が全然回ってこないまま給料が減って窓際部署に追いやられたそうだ。ちなみに私はもともと父と実家を更地にする計画を立てていた。だから元夫が勝手に解体をしてくれて実は感謝していた。その分のお金が浮くからだ。しかし勝手に許可なく解体したことは違法だし、元夫と義両親には痛い目に遭わせたかったからちょうどよかった。私が大爆笑をしていた理由は、私にメリットしかない状況になったからだ。私は更地にした土地に駐車場を建てて副収入を得られるようにした。それで今はジムのパートをしながら副収入と合わせて豊かな生活を送ることができている。子供たちとも定期的に会い、近況報告を受けている。
息子も娘も仕事にプライベートに順調だそうで、私はいい報告を受けるたびに嬉しい気持ちになる。これからも子供たちのことを大事にしながら彼らの今後を優しく見守っていきたいと思う。最後までご視聴ありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。